さんだ世界にあなたのような人がいることに感謝。友に会いたいと佐渡に渡りました。初めての佐渡です。久しぶりに会った友は元気でした。登山者などを案内するガイドをしているとのこと。花に詳しい彼のガイドする山旅はさぞ楽しいものでしょう。島内のいくつかの店に彼の撮った写真が展示販売されていました。どれもさすがとうならせる写真です。来年くらいには撮りためた写真で佐渡の花の写真集を作るとのことでした。まずは白雲台に上がって佐渡を一望しました。白雲台は標高約850メートルの展望台です。展望デッキから両津湾、国中平野、小木半島などの大パノラマが見えました。音羽池は大佐渡スカイラインの大平高原付近にあります。ブナや水ナラの林に包まれて神秘的な姿を見せていました。佐渡といえば金山。相川金山の坑道入り口を見た後、産業遺跡となっている精錬所跡に行きました。かつての栄華が忍ばれる場所でした。外海部海岸は佐渡北部の約 50km にも及ぶ海岸です。一帯には奇岩奇礁が連続する景勝地となっています。大野亀は標高167メートルの一枚岩が海に突き出している巨岩です。二つ亀は2匹の亀がうずくまっているように見える島。潮の満ち引きで景色が変わるんだそうです。海水の透明度は佐渡随一。大佐渡石名天然杉は標高900メートル付近の天然杉の巨木の森です。およそ650メートルの遊歩道沿いに象牙杉、羽衣杉などの巨木が枝を伸ばしています。強風と霧に揉まれ奇抜な形となって材木に適さない杉が伐採されずに残ったんだそうです。中には樹齢300年を超えるものもありました。